リンちゃん、今日極楽山で、ノラさんのトレーニングがある。先行くよ。一緒に行く？その格好で行けないよ、極楽で。よし。じゃあ行ってきますね、リンちゃん。出発！進行！イェーイ。鼻水。あれじゃないわ。鼻水が出てます。よし、じゃあそしたら今から、まあ今日はね、車で、極楽山付近のまで車で行くんですけど、店がねもうパンパン。これ在庫来たら大変なの、これ。いや、いい天気。あのお店の建物の名前はサンロード。完璧です。来ましたね。今日極楽寺の練習会です。それが何なんですか、それ。これツールの山岳賞モデルの、じゃあこれをかければ速く走れるやつですか。そうそうそう、5分縮むタイムが。5分縮む本当か、こんなのでいいの。はい、今日からヘルメットをベルにしました。ちょっと見慣れないけどあれですけど、僕何かぶっても多分似合ってると思ってるんで、極楽寺の看板に来ました。ここね、8時集合だったんですけど、ちょっと時間ミスって今9時22分です今から登ります、はい、今日の服装はセブンメッシュ の新しいこのジャージ着てます。モコモコして、エアブロックで、なおかつ保温性があるジャージを着てます。で、下はセブンメッシュのビブタイツ。僕セブンメッシュは上下 M サイズなんですけど、下はタイトなジャージを着ると膝のお皿が痛くなる、まあ、症状があるので、あえて下は L サイズを選択してます。あとシューズがクオックの新しいやつ、これを今日履いてます。やっぱね、紐じゃないと楽でした。装着するときに全然違う。曽谷さん、これはセブンメッシュの、何これ、フリースです。フリース、おお。クロムタイツ。はい、です。じゃあ、ソアブのメリノ。わ、クオックのシューズじゃないですか、これ。紐ね。紐ね。ちょっと手間のかかる。いやいや、そんなことない。紐の方がね、古い人間には馴染みがあるんで。ああ、なるほど。じゃあ CD よりもレコードみたいな感じですか。そう。今時 CD ももう古いから。古いっすね。サブスクだから。確かに。自転車は？自転車はクロシック。あ、じゃあもうウェアと合わせてますよ、今日ね。色味がね。クロシックも廃盤ですからね、これ。古い人間なんで。そうか。じゃあエアロロードよりはこう黒森ね。そうね。でこれで実は桜井さんも野呂さんエントリーしたんですよね。してます。やばいっすね。桜井さんがヒルクライムやるって相当ですよ。ないよもう、なんかもう絶対今年天気悪くなるよこの冬悪天候。13日雨らしいからね。雨ですか、もうやめてほしいですできる出ないらしい、そしたら雨やだね。雨は最悪ですよね。雨どうしようかな。ヒルクライムで雨楽しいんか。楽しくない。まあでもいい映像は撮れそうですけどシクロはまあ楽しいけど。来週です、来週も。来週、頑張りましょう。本当ですよ。一応極楽寺、野呂さんは極楽寺がだいたい 4.5 キロぐらいなんで、その2倍あるんで。ああ、そう。でもあれね、はい、俺のイメージは、はい、野呂さんの方がシャドウがこう、そうなんですよね。気持ちいい感じ。実際楽でしたよね。そう、楽ではない。楽じゃないここは地獄だ。あ、ここは地獄。地獄です。じゃあ、ゆっくり行きますか。行きましょう。はい。でまあ、タイム測ってもいいですけど、なんかその確認のためにね、これ。僕はタイム非公式。非公式僕は乗るの2週間ぶりぐらいなんで、しかもこんな低かったっけハンドルみたいな。
タイヤは、まあ、結局このシグのロードバイクで行きます。僕が設計したロードバイク、いずれあのちょっと市販化したいですけどね。これタイヤはシュワルベのプロワン、ちょっとあえてチューブ入れてます。 30C、 これねゴムのコンパウンドが最高です。そんなもんかな。あとはグランピー時代からの変更点はないです。じゃあ行きます。カニだ、カニ、じゃあ下に行こうかな。ちょっと休憩。いやベールのヘルメットいいわこれ。あのここマグネット式なんですよ、カチッと。だから片手でできるし、この機能がいい。ただベールヘルメットは、フィット感がユーロフィットって言ってちょっとね長細い感じのフィット感なんで合う人が少ないです。服装がもうすごい難しくて、でね下りのこと考えるとやっぱね冬用の、今日気温が11度から15度ぐらいですけど、このウィンタージャージ着てますけど、やっぱなんか登るとこの運動強度が上がって、バイクいいな、運動強度が汗が溜まってくるんで、やっぱインナーがねすごい重要。今日パール泉のインナー着てますけど、ちょっと汗のそのなんていうか需要と供給が間に合ってない、なんか合ってないんで、ちょっともっといいインナーを買おうかなと思いました。いや本当に日陰に行くと本当にこのウィンタージャージのなんか心地よさっていうか、いややっぱね最高、サイクリング最高。本当この2週間まともに乗れる時間がなくて、まあ乗ろうと思えばあるんですけど、なんか気力がなくてあったんですけど、やっぱねヒルクライムのいいとこは短い距離短い時間でも 120% 楽しめるっていうね、やっぱり、まあ、競技じゃないけど乗り方なので、まあ、僕みたいになんか運動しづらい人はなんか週に1回ぐらい行ってもいいと思いますよ。きついけど、まあきついけどね、休憩すれば全然問題ないので、別にね頑張って登る必要ないし、まあでも2月になったら僕のあのスコットのカーボンロードバイクが来るので、まあ、それ来たらまた、まあ、7年前の記録に挑戦のまあリベンジをね、エレファントサイクルのチャンネルでまだやろうと思います。いやー1ヶ月ぶりに来た、到着です。やっぱり、ね、暑い。やっぱね靴がいいです。靴がジロに比べてワンサイズちっちゃめのフィット感がいい。靴開けるんでやっぱねクロックいいっすわ。ちょっとこの辺が痛いんで、まだ多分馴染んでないと思うんで、もうちょい馴染んだらすごいいいと思います。やっぱり昼ぐらい楽しい。いやえ極楽寺何年ぶりですか？4年。4年ぶり逆にすごいわあのさっきあの登ってた人いたじゃないですか、うん、僕に触発されてきたらしいです。あマジで極楽寺にしかも今年で、あまだ2回目って言ってました。俺よりビギナーだったね、はい、まだまさか榎本さんに会えるとはみたいなしよかったね。よかったです。えもうまたこの上、なんかせっかくなんで上行ってくる。ああすごいね。でその後こっち降りるって言ってました。俺もう無理よ、うん、言うんじゃなかったって10回ぐらい思ったね。あでも野呂さんエントリーしましたからねでも休憩しながら登ったら登れるんじゃないですか。まあまあ、まあ写真をちょこちょこ撮るから。そうもうチェーンとそれスプロケット変えた方がいいですね。変えよう、はい、だってもう4年手入れしてないの、うん、まあ、でも野呂さんはでもその仕様で行った方がいいと思いますよ逆にこれさ多分また縮んだよ。あ本当ですね、ま、ちょっとダメだこれを。あそれが悪いんですね。多分そうだね。頼んだじゃん何があるでまあその辺に転がってるやつつけましょうかとりあえず降りましょうか。写真撮って。紅葉はまだですね。紅葉まだ、じゃあ、じゃあまた紅葉した頃に来なきゃいけないですね。ああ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 宮島めっちゃ綺麗ですね。宮島綺麗だね、はい、やっぱりちょっとあのさ、はい、まだ時間あるもん。
時間ありますよ。サービスエリアやとこで写真撮ろうか。上登れるんだっけあれ。ああ登れますよ全然。新しい。なんなら遅れてもいいしお店。それダメだけど。いやいやいや。行きましょう行きましょう。下りがめちゃくちゃ寒い。今18多分16度か17度ぐらいですけど、下りめっちゃ寒いです。やっぱこの格好ですね。もう冬は冬っていうかもう15度ぐらいになったら。あと下り、今日タイヤを、シュワルベのプロワンで来たんですけど、やっぱねめちゃくちゃいい。このタイヤ何がいいんか、多分ねコンパウンドがいいのかな。太さは僕やっぱ 30C ですね。僕の場合はやっぱ下りで結構飛ばして飛ばす方なので、やっぱ 30C の安心感は欲しいですね。タイヤだな自転車。あ、来た。これちょうどいいよ。何がいいか。ウェアが。やっぱり僕と一緒のこと言ってます。僕と一緒のこと。N2 だからか、もう N 数増えたからね。N 数。しかも同じ格好だしこれ。なんかもう中身が違うだけ。中身もなんか付き合ってるみたいな、なんかペアルックペアルックス、キモいペアルキモくないっす、かっこいいっす。まああの2しか知らない宮地、あの宮地極楽寺の楽しみからね、宮島サービスエリアをこの裏から入っていい景色を見ながらスターバックスをのコーヒーをいただくと。僕はもうよく来てますけど、あのナミちゃんとリンちゃんと。めっちゃ変な感じなんだけど、高速チャリと持って入る。もう全然違和感ないです。すごい、初だわ。初ですか。もうスタバ大人気じゃないですか。あ、俺帰ってきて初スタバかも。マジですか。いやもうあのメキシコで行きまくったから全然行きたくない。スタバなのに行くんですか。味一緒なんですか。味一緒。味一緒。一緒一緒。へえ。あのワールドスタンダード。へえ。どっかに自転車を放り投げて。そうだね、怒られないところ。ドーナツライト、はい、ドーナツライト。やっぱ穴場ですね、ここはね。極楽寺って後に来るみたいな。しかも紅葉見れる。ここに来ればの宮島に行かなくても鳥居があります。鳥居、あそこ、あそこ鳥居はこの正面か。あれそうだよ、あれが厳島神社だよね。あのそうそうそうです、そうですよ。一それですよ、宮島、それ、うんうん、いや、これでしょ、はい、鳥居はあそこ、ここ、ここここでいいの、正面か、はい、あっちはあのキャンプ場の方です。シクロとかやった方か、はい、あ、そういうことか。今日どうでした極楽寺、4年ぶりに行って。もういいかなって感じですか。年内はいいかな。年内、まあ年内ね、まあ、あと1ヶ月しかないし。いやでも習慣づければね。そうそうそう、そう、あとシクロクロスの告知した方がいいんです。シクロ告知、11月20日はい、8日、はい、もみじシクロ、はい、みんな出ましょう。出るというか来てくれ、来てください。なんか感染しましょう。なんか特典とかある。特典、特典は来年のカレンダーをみんなで作ろう、はい、作るんで、あのそれに乗れます。あ、乗った人はもらえるみたいな。あ、うんうん、うん、まあちょっとお金だし。まあまあまあ受注生産。じゃあ四国ですお待ちしてます。以上。
鳥だけ撮ってね。